富士山の湧き水が集まるとされる三島市楽寿園の小浜池が今年も満水となっています。去年に続いての満水で、2年連続は17年ぶりの出来事です。富士山からあの流れてくる湧き水がまあ小浜池のね、あの中心的な部分になるんですけど、こ,このところ降った大雨ですね。まあそういうものが加わって、水位が上昇したというふうに考えられると思います。はい。 富士山の湧き水が流れ込む小浜池は近年、水量が枯渇気味となっていましたが去年、59年ぶりに満水記録を更新しましたこれまでおよそ6、7年の周期で満水になると言われてきましたが今年も今月7日に満水の基準の150センチを超えました2年連続は2004年以来17年ぶりの出来事となります。 小浜池の水位は標高25.69メートルの地点を0センチとして計測し撮影をしたおとといの水位はセンチでした。本来の姿があのこれが小浜池ですからやはり、ね、今まで水がない方がやっぱりちょっと残念だったということになりますので、ねうん、まあ今後もです、ねうん、こういう形で水があるあの楽寿園、小浜池を、ね、ぜひ見ていただきたいなというふうに思います。